後世に廃人として蘇る方法。まずコンピュータに自分に関する俳句のデータを記録させるのである。これは多ければ多いほど良いのである。また俳句だけでなく、自分の生まれてからの詳しい経歴や自分の書いた随筆、意見文、自分の詳しい性格などをすべて記録させるのである。その上自分の写真や動画だけでなく、音声もマイクで吹き込んで残すのである。要するに自分に関するデータは多ければ多いほど良いということである。それから遺言で私をこの世に復活させる陽子や孫に書き残すのである。科学は核戦争がない限り、確実に進歩する。そして自分の詳しいデータがあればこの世にデジタル形式で復活することができるのである。30年後、プロジェクターで部屋の空間に自分の姿を映し出し、子や孫と会話できるのである。おじいちゃんの俳句を聞かせてと孫に言われれば、俳句を自分の声で読み聞かせることができるのである。これは確実にできるであろう。自分の肉体は消滅しても後世に自分の人格の一部を復活させることができるということである。これは廃人としての復活だけでなく、いろいろと応用が可能であろう。例えば、自分の最愛の、